スといえばまず頭に浮かぶのは愛知県の常滑。日本で最も古く900年の歴史を持つ焼き物の産地。中でも朱泥と呼ばれる赤土で焼いた急須は全国生産の 70% を占めるほど。使いやすい急須をこう見分ける方法って何かありますか？まあ蓋を取ってもらってね、でこういうふうに立たせる、取っ手の部分立つんですか？バランスがよく急須が立つ。こうやって蓋を乗せてもらって、これが水平になるといい数分にされてますわね。水平に蓋が乗る。取っ手と口の角度が85度だと継ぎやすい。さらに口が内側に向いているとお茶が回るように出てくる。また蓋の穴を塞ぐとお茶の出が止まる。ということは蓋がピタリと閉まり継ぐ際にこぼれない。焼き物師渡辺さんが取り出したものは、日本一小さな急須。本物の急須と形も構造も全く同じ。ただしお茶を摘もうとしても表面張力で出ないそうです。いや、それにしてもなんでまたこんな小さなものを作る気になったのか。他産地に遊びに行った時に見せてもらってね、いくら常滑が木を出す言われとってもまずこんな小さいやつは作れないだろうと言われたから、向かってきてねとりあえずは焼き物師の意地が生んだ日本一小さな急須。ろくろを回し手でひねり出していく。そのやり方は普通の急須を作るのと全く同じ。その技の妙。最小じゃないですか。まあ、日本では小さいですよね。ですよね。日本で小さければこれはやっぱ世界最小。うわ、これお湯のみ。そうです。とどまるところを知らない職人の技と意気込み。人のやらないことを極めようとするのが職人の業なのでしょうか。こんにちは。あ、お仕事中ですね。次に訪ねたところは常滑でもちょっと偏屈と評判の焼き物師のもと。焼き物工場で大量生産される急須が大半の常滑の中で、数少ない手作りの職人、都築孝夫さん51歳。この赤茶色の朱泥の土は鉄分が多く、その鉄分とお茶に含まれるタンニンが中和し、滑らかなお茶の風味が醸し出されます。常滑焼きが急須にふさわしい理由はそこにあるんです。これ美味しそうなチョコレートみたいに舐めてみる。美味しいよ。かじりたくなるような美味しいと思わなきゃ、あんたこれにあんたはお茶入れて飲む気せる。口の中入れるもんだから、もう土自体からさ、あ、美味しそうな土だなと思うとさ、入れるお茶から、お湯からお茶から美味しくなるね。え、日常雑器の中に用と美を兼ね備えた鈴木さんの急須。焼き物っていうのはだいたい硬いから、硬いでしょ、冷たいでしょ、甘えば冷たい。だからいかにして柔らかくあったかく見せるものを作るかっていうのが一つの、やっぱり自分としてはだよ、自分としてはそう思う、いかにして柔らかくちゃんと構えたいなという感じ。あ、鈴木さんの作る急須は、そうそうそう、少し構えたいな。あと、ね、街パッと歩いたらね、そう、べっぴんさんでもないけれど、ちょっと構えたい女の子おるがね、で構っちゃうとチャラッと捕まっちゃうけれど、だけどそういう感じ。硬い焼き物の中に柔らかさと触れてみたくなる肌合いをひねり出す。これはこのね、あの土、これのね、泥状のものね。ああ、ドロドロ、そうそうそう、これをね、のたのた、ここらの言葉でね、のたってのた、接着剤は使わず、銅の部分と継ぎ口を水で溶いた土でくっつけます。これでもこれだ、いや、ね取らな
ないですか。取れないよもう。で急須のね、あのここでここが一番のポイントのとこでね、うん、でここであの水切りがいいか悪いかが決まるんだよね。組み立てが終わると乾燥、素焼き、本焼きを経て完成。柿の実を模した急須の一品。